Hola, muy buenas a todos. Bienvenidos a mi canal. 以前の動画で、レアルクルブデポルティボデラコルニャ、柴崎岳選手所属の、チームなんですけれども、こちらの対戦相手、フェンラウラダで、新型コロナウイルスが広がって、プレイオフが、一時はね、中止っていうふうな決断もあったんですけど、それが、延期となって、実際、その後戦ったっていう動画をお伝えしました。結局ね、試合は行われてデポルが勝ったんですけど、同時キックオフにならずに、ちょっと不公平なんじゃないかっていう議論は続いております。で、その後その新型コロナウイルス関連で言うと、新シーズンに向けて皆さんプレシーズン、各クラブやってるんですけど、その中でトレーニング中に、トレーニング中っていうかその、新シーズンに向けたキャンプ、トレーニングしている中で、新型コロナウイルスに感染する選手であったりスタッフであったりっていうのがだんだんねニュースにもなってきて、というのもねスペイン全土でまた第2波とも言えるような兆候というかもう第2波と言えるような状況になっています。皆さんにもねその情報届いてますでしょうか。今回はなかなかね日本には入ってきづらいスペインのニュース、スペインの新型コロナウイルス関連のニュース状況であったり、ラリーガとの少し関連もあるかもしれないということなので、それについてお話しさせていただきたいと思います。サッカー関連ご興味ない方には、当然関係ないかと思うかもしれませんが、これは、スペイン全体のニュース、情報というふうにもなりますので、ぜひ最後までご覧ください。よろしくお願いします。まず、新型コロナウイルス。こちら状況をおさらいしたいと思います。スペインの新型コロナウイルスの状況です。陽性と診断された方は、これ今年の1月31日に第1号となる方が確認されてから、8月14日金曜日の時点で、342,813 名が陽性と診断されております。そして死亡者は 28,617 名となっています。外出制限など様々な法的拘束力がある、緊急事態宣言、これエスタドデアルマとスペイン語で言いますけれども、これがね、3月14日から6月21日まで発出されておりました。もう解除されてから約2ヶ月ということですね。で、緊急事態宣言が解除された頃っていうのは、やはり新規感染者数も少なく落ち着いていたというので解除されているわけなので、その6月21日から7月、7月初週までは、そうですね、250名から290名というのが1日の新規感染者数、全土でですね、というわけになります。で、そういうふうに推移してました。で、経済活動もね、再開して、ということなので、日本でもそうなっているように、感染第2波も来るわけで、その7月6日の週以降からは増え始めて、1日あたりね、300名を超えるぐらいに増え始めて、微増の右肩上がりだったんですが、8月14日の時点では1日あたり3908名と増えています。結構右肩上がりで増えてますね。1ヶ月強で10倍の新規感染者数となっているので、当然サッカー選手やスタッフからも感染者が出ています。私が確認できているだけで1部リーグの、ちょっとまとめたい簡単にまとめたいと思うんですけど、ラリーガ3段階ですね、まとめたいと思います。昇格組、まずカディス、8月14日で選手1名が PCR 検査で陽性判明で、アラベス、デポルティボ・アラベスは8月11日に3名発表しています。検査結果自体は10日に出たみたいですね。で、FC バルセロナ、バルサも8月15日に1名。ちょっと選手名が出ているんで発表されてるんですけど、今回はちょっと割愛させていただきます。で、グラナダは8月11日に1名、13日にも1名、そして16日ですね。16日、ごめんなさい。あ、そうですね。16日にも1名ですね。で、計3名。で、ベティスは14日に2名が陽性だったと発表しています。あとは、バジャドリーとかでも13日に1名。エイバルとウェスカムスタッフが陽性で、そのままと選手には広がってない旨発
表していますね。あとは、久保建英選手が移籍したビジャレアルでも14日に1名陽性だったと発表しています。レアルマドリードに関してはリーグ再開後のシーズン中に陽性が選手1名陽性で自宅隔離になったっていうことをこのチャンネルでも以前お伝えしました。まあ、全てはね拾えてないので漏れがあるかもしれませんが、ざっと見ただけでもこうやって結構拾えているので、スペインでもねやっぱり第2波の兆候が顕著に現れていると言えると思います。日本でもねサガン鳥栖感染が広がって試合延期だったり中止になったものもありますよね。なので人数制限の緩和、入場に感染、見る方の感染の感染者の入場制限緩和っていうのも延期になっているじゃないですか。そう考えるとスペインではねそもそも観客が入っていない状態でやっている、リーグ運営しているので、そう考えるとこの新規感染者数の増加っていうのはなんか まだまだ先なような感じはしますね。てかそもそも選手にもこうやって広がるとリーグ運営自体がどうなっていくのか、新シーズンどうなっていくのかっていう風に考えられます、思っちゃいますよね。まだまだ厳しいんじゃないかっていう感じもします。というのもなんかプレーオフでこれは2部 B に上がる、3部から2部 B に上がる試合っていうのは、無効試合になって2部 B に昇格したチームが何チームだっけな、ちょっとごめんなさい詳しい数字覚えてないんですけど結構あったんですよ。無効試合っていうのもあったん で実際サラゴサもプレーオフ無効を訴えたわけじゃないですか。実際にはもう試合やって、今朝実はこれ17日の午前に撮ってるんですけれども、現地時間の16日夜で17日早朝ですね、日本時間。サラゴサ負けて、結局一部昇格プレイオフできなかったわけじゃないか。でもそれはもう無効を訴えていたわけなんですよ。詳しくは前回、前々回のリンク貼ってるんで見てほしいんですけども、そういう状況にあるわけなんですよ。なので、実際にこれ試合をやる状況なのかっていうところまで来ています。ちょっとね、その辺の情報入っているので、詳しくはこの、ちょっと退屈な話になっちゃうんですけど、ちょっとこれからお聞きください。こんなね、発表もね、8月14日金曜日ですね、スペインの保健大臣、イジャ保健大臣は記者会見を行って、新型コロナウイルスに関する新たな全国に対する規制ですね、規制の措置を発表しています。で、発行日まだ未定、決まっていないんですが、今後ね、全国的に、すべての自治州であったり、自治都市ですね、適用されるそうです。一つ目が、義務。これは義務になります。義務で、いわゆるこれはね、夜の街関連。日本でも夜の街関連で流行りましたね、この言葉。はい。東京だけかもしれないですけど、夜の街関連で流行りました、言葉。スペインでも夜の街関連で、義務措置が一つあります。ディスコ、ダンスホール、夜間営業のバーの営業を禁じますということです。禁じるということなんで営業できません。ディスコってまあいわゆるクラブですよね。スペイン語だとディスコテカって言います。ダンスホールなんかディスコテカって言いますね。でこれらの営業はできなくなるということなんですね。であと飲食店の営業で義務的措置またあります。バルのカウンターでの対人距離 1.5 メートルを確保。これはもともとね確保しなきゃいけなかったんですけど、徹底するっていう意味でしょうね。で、テーブル間の距離 1.5 メートルの確保。これもそうですね。あとは利用のテーブルは1テーブルあたり最大10名までというふうに決められています。で、あとは24時以降は新規入店を禁止し、1時、25時、深夜1時には閉店しなければならない。そういう措置にするそうです。あと社会福祉医療施設、高齢者施設そうなんですけども、新規入所者に対する入所前72時間以内の PCR 検査実施と、休暇明け、今ね、休暇はバケーションシーズンなんで、休暇明けのシーズン、職員と新規採用職員ですね、に対する PCR 検査実施。これはね、そもそもやってると思うんですけど、義務にしますよってことですね。あと、外部からの訪問者、入院してたりしたら、これ入院、社会福祉施設、医療施設、そうですね。入院してたりしたら、お見舞いに来たりもするでしょうし、あとは、
どうしてもね、会わなければならない事情もあるでしょうし、外部からの訪問者ね、これは入所者1名あたり1名で1日あたり最大1時間という制限、時間制限と人数制限がありますね。あとは入所者の外出を制限する。まあこれは仕方ないことだと思いますね。はい。大人数、大人数のイベント、大人数のイベントに関しては、開催する場合は、州の保健当局がリスクを十分に評価した上、だからつまり、まあ、申請して、州の保健当局がこれはどうなのかっていうのを吟味した上で、州政府が開催許可を付与するか否かを決定するってことになります。これちょっとサッカー、もしかしたら含まれてくるのかなと思いますけど、どうなんですかね。あの、一応22名で選手でも、まあ、ベンチもいてスタッフもいて、何人以上がちょっと大人数になるかっていうのはちょっとこれから調べたいと思いますけども、まあ、サッカー含まれてくるかもしれないですよね。はい。で、あとは大規模な PCR 検査の実施、社会福祉医療施設一定の居住区域、学校等にクラスターが発生した場合は関係者に対して大規模な PCR 検査を実施するとあります。あとは屋外の飲酒、いわゆるこれは集団的飲酒行為だそうです。まあでも屋外の飲酒っていうのはもともとあの禁止、スペインでは禁止されています、基本的に。まあ、でもあと屋外禁止の飲酒禁止の徹底で罰則適用の厳格化っていうことをまあ言いたいそうですね。あとは喫煙、これスペインでは外、空が見えればあのスティーっていうのを昔ペーパーハウスじゃないな、エリートでお伝えしたんです、紹介ちょっとしたんですけど、これスペインでは外が見えたら基本的にはタバコ吸っていいんですけど、この喫煙の副流煙に含まれるんじゃないかってことなんですかね。ちょっとそういう研究がまだ出ていないんですけども、まあ、その可能性があるってことなんですかね。対人距離2メートルを確保できない場合の喫煙を禁ずるとあります。まあ、単純にあとはマスクを外してタバコ吸ってその後フーってやったりして、まあそれで飛ぶかもしれないってことなんですかね。副流煙だったらだって2メートルじゃ全然意味ないですもんね。はい。で、あとは推奨的措置、これはこうした方がいいですよっていう推奨的措置も合わせて記者会見で言っています。例えば、食事会の場合、食事会皆さん、まあ、開かれる場合はね、同居者等、まあ、同居してれば近親者ではなくても書けないんですけど、同居者等の近親者に限るとあります。まあ、そうですね、一緒にの空間にいればもともとリスクは変わらないんですけど、まあ、近親者、あとはまあ近親者だったら、まあ、許そうっていうか、まあ、しょうがないでしょっていうこともあるんだと思います。あとはまあ、そうですね、他の人は避けた方がいいですよっていう推奨的な措置。もう一つはその人数は最大10名まで、最大10名までとする、それが望ましいですよっていうことですね。であと社会福祉医療施設の入所者に対応する職員は PCR 検査を定期的に実施するということですね。はい。このような発表があったので、今後ね、状況が悪化したらサッカー等のプロスポーツの開催もね、できなくなる可能性も出てきます。先ほども言いましたけど、大規模の、イベントであったりそういうのに該当してくる可能性もありますよね。で、一見したらサッカーと関係ないようなこういう情報でもね、関連がある場合もあるのでお届けしていますし、まあ、あとは単純にこれスペインチャンネルなのでスペインの状況が気になるという方いらっしゃると思います。なのでこういう情報をお届けしました。これからもこう定期的にね、こういう情報をお届けしたいと思います。皆さん最後までご視聴ありがとうございました。高評価とチャンネル登録の方よろしくお願いします。それでは皆さん、また今度、アスタルエゴー。